とうとうと、県をまたいで移動できる日が、訪れたら、温泉に行こう。今回は、岩手県の北上市の下東川沿いにある、美人の湯、セミ温泉にお伺いします。ここ、美人の湯、セミ温泉の館内では、湯巡りが楽しめるほどの、素敵な温泉が揃ってます。金曜日、仕事を終えて、家に帰宅後、速攻、ここまで、走ってきました。ってことで、東北自動車道を、北上し、岩手県に入って最初の、パーキングエリアである、中尊寺パーキングエリアで、車中泊かっこ仮眠を、していきます。おはようございます。6時になるので、出発。セミ温泉のすごいところは、3箇所のお風呂、3種類の源泉を、湯巡りできることです。美人の湯は、大パノラマの混浴露天と、男女別の内湯があります。広々岩風呂の湯温は41度と、入浴しやすい、無色透明のアルカリ性単純温泉で、ツルツル浴感で美人になれそうです。
美人のリモコン浴露天風呂の、女性専用時間は、16時から18時までです。なお、11月から、4月までは、冬季閉鎖の予定です。閉鎖の詳細は、公式ホームページにてご確認ください。訪問時は、混浴露天風呂の入浴は、できましたが、2020年6月現在は、新型コロナウイルスなどの影響により、入浴することができません。一日でも早く復活することを、切に願います。次は、14時まで入浴することができる、男女別内湯の、夢の湯です。小さな湯船、打たせ湯、湯温35度、ここが、最高。セミ温泉の大きな特徴の一つに、美肌成分のメタケイ酸が多く含まれていることです。最後、3カ所目は、露天風呂、四季の湯と、内湯、長寿の湯です。暑いではない。どなたでも入浴しやすい湯温で、女性が好むアルカリ性でメタケイ酸が豊富で、ツルツルトロトロの浴感の3カ所の温泉を旅館内で湯巡りできるのは最高の幸せです。赤い赤い赤い仮面の V3 ダブルタイフン命のベルト迫る初夏
地獄の軍団、我らを狙う黒い影。緑の中を走り抜けてく真っ赤なポルシェ。日帰り入浴料金800円で、こんなにも温泉を満喫できるのは、最高。とろーりとしたアルカリ性の湯は、まさに美人の湯でした。次回は駅の中にある信号機がついている温泉に行きます。